用意、降下。基板機の降下が開始されました。本日空挺隊員を輸送する C1 輸送機は、埼玉県入間基地に所在する航空自衛隊航空支援集団第二輸送航空隊に所属しております。1番機には第二輸送航空隊上級部隊指揮官である航空支援集団司令官広中空将が搭乗し、空中指揮を取っています。はい、よろしいです。そこで左へ直して進入。続いて2番機の降下が開始されました。第一空挺団所属の隊員は日本全国から選抜され、約2ヶ月に及ぶ基本降下課程を修了した隊員で編成されています。さらに陸将以上の全隊員が日本一過酷な空挺レンジャー課程を履修を義務付けられている、日本で唯一の最精鋭の落下傘部隊です。総隊が目標地域を占領しました。中隊長、こちら一小隊長、目標地域確保。中隊長了解。大和田谷方向の警戒を厳にせよ。一小隊長了解。コースの3番機現在コースよ、そのまま進入。本日空挺隊員を輸送する C1 輸送機は1976年に導入され、反戦武装の空挺隊員45名を搭乗させ、1500キロ以上の飛行が可能です。まもなく後継機の XC2 が導入される予定です。これによりより多くの隊員が当初等の遠隔地に迅速に展開することが可能になります。まもなく最終4番機の降下が開始されます。招待による航空機の誘導が終了しました。中隊長、こちら誘導、降下誘導完了、離脱する。中隊長了解、速やかに離脱せよ。空挺団主力の降下が完了しました。当初防衛作戦においては空挺降下に引き続き航空輸送、海上輸送により逐次重戦力を推進し